カメラあるよ、向こう見て。イエーイ。挨拶するよ。はい。皆さん、こんにちは。はい、どうもこんにちは。僕、ケロちゃん。そして、君はケロちゃんだったの？そうだよ。カエルのケロちゃんだよ。カエルのケロちゃん？そう。覚えてね。よろしく。お願いします。はい。そして私は、うん。パンダのうん。クマさんです。出たよ。また出た。パンダのクマさん？はい。クマさんなんだ。クマだ。クマだ。はい。クマだ。白です。クマだ白。はいじゃあなんて呼べばいいの？白クマと呼んでください。パンダの熊田四郎さんで、はい白熊って白熊です。わかった。じゃあね、はい。今日ははい何をやるの？今日ですか？今日はもっくんやっくんもっくんやっくんかくん。書く。あー素晴らしい。もっくんやっくん書く。わかった。それからじゃあもっくんやっくん書くやるんだけど、はい今日のお客さん紹介してね。はい。はい。みんな、こんにちは。それでは紹介します。はい。みんなから見て一番右側がうん。一番右です。一番右ですじゃないよ。メロンパンナちゃんだよ。うん。です。はい、オッケー。そしてみんなから見て真ん中がはい。真ん中です。僕真ん中じゃないよ。アンパンマンだよ。はい。そしてはいみんなから見て左側がはい。誰？左でいや、違うーす。僕食パンマンです。はいどうもよろしくお客さんで今日来ました。はい、ありがとう。ありがとう。楽しまして。はい。以上報告です。すいません。はい。というのカツ丼マンです。あはい。あ、そういうこと？そういうことです。じゃあ、よろしく。あとはどうもこんにちは。はい、こんにちカは。ツ丼マンのよろしく。何？ガリはあります？ガリはカツ丼じゃないでしょ。ガリはおかしいね。じゃあ紅生姜多めでお願いします。紅生姜。はい。カツ丼に紅生姜派？そんなの信じられない。私牛丼だと思ったわ。そういうこともある。はい、おしまい。はい、すいません。はい、ありがとうございます。じゃあそれでは、かっくんいきますよ。ははい。い、じゃあね。てんてんとととん。てんてんととと、ねえ、はい。パンダさん。はいパンダさんじゃないじゃん。白熊さんでしょ、あんた。パンダのうん。白クマって恥ずかしい。あら？え？隠れちゃった。どっか行っちゃった。おーい、どこ行ったんだーい。わイエーイ。ー！じーじーばはーい。誰ー！誰じゃないよ。ねはい。じはい。ーじーわばー！僕が本当のクマだよ。そうなの？ねえ、パンダさん、君もやんなよ。はい、じゃあ連れてくるよ。連れておいでよ。ちょっと待ってて。わかった。じゃあ、僕がその間、わー！じーじーばー！準備はオッケーかーい？ニョロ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 は誰でしょう？ニョロニョロって言ったら蛇だほろ。んとだね、ヘビなの君。間違
ぎさん。もう一度。かっくんかっくんかくれんぼ。上手上手。もう一回。かっくんかっくんかくれんぼ。また間違えたの？もう一度。かっくんかっくんかくれんぼ。うわー。もう一回。かっくんかっくんかくれんぼ。始めましょう。かっくんかっくんかくれんぼ。どっか行っちゃったけど、今のは誰？わしだよわし。赤鬼だよ。みんなを食べちゃうぞ。待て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 。うわー、隠れちゃった。うさぎさん。はい。うさぎうさぎなんで耳投げ。山のことも聞きてえし、里のことも聞きてえし、それで耳投げ。そうなんだ。うわ驚いた。ー。それではお話始まるよ。